こんにちは、ホーズライフです。6月の半ばに来ましたね。1年の半分が過ぎようとしていますが、皆様いかがお過ごしでしょうか。今日は2年間捨て活をしてきた私の暮らしの変化についてお話ししてみたいなと思っています。なんで捨て活を始めたんだっけって思い返してみているんですが、はっきりと覚えていなくてですね、ミニマリストになるぞっていう意気込んだ気持ちは全くなくて、物が増えてきたから片付けようっていうぐらいの軽い気持ちで始めたんだと思います。実際にやってみないとわからないなって実感したんですが、物を手放していくうちに予想外の効果が次々と現れてきました。日々の暮らし方とか考え方、そういう自分の中にある根っこみたいなものを掘り起こして新しく耕していくような、そんな感覚を覚えました。具体的にどんな変化があったのか、今日はまとめてお話ししていきたいと思います。少ない暮らしがくれたこと。一つ目。幸せは自分の心が決める。多くの自己啓発本でこういった言葉を見かけます。わかる気はするんですが、自分の中に落とし込もうとすると、なぜかブロックがかかってしまう。捨て活を始める前はそんな風に思っていました。買い物に出かけては一目惚れをして、新しいものがどんどん増えていく。買えど、また新しいものが欲しくなってしまう。だけど、かつて一目惚れしたものには、埃がかぶり始めていたり、部屋の隅っこに追いやられていたり、どうにかしなきゃなって思っていました。2年前に捨て活開始。今使うもの、それから本当に大切なものだけを残す。そう決めて多くのものを手放しました。結局残ったものは最初の量と比べると3分の1くらいですかね。最初は手放すっていうことがとても心苦しく感じて、なかなか進まなかったんですが、2年かけてだいぶ慣れてきまして、ようやく自分の管理が行き届く物量になりました。捨て活という名の大選別会。勝ち抜いて残ったものは最後の最後まで大事に使おうって本気で思いました。私の変化はそこからです。以前は新しいものを買った分だけ豊かになれるんだって思い込んでいたんですよね。でもいつの間にか今あるもので十分じゃんって思えるようになっていました。そうしたら今までは何とも思っていなかった日常の中の小さな出来事でも、今幸せかもとか、今豊かな時間だなって思えることがどんどん増えてきました。キッチンの湯気、青空に揺れる洗濯物。物が減ったからなのか、物に執着しなくなったからなのか、眠っていた五感が急に研ぎ澄まされたみたいな感じで、暮らしの中でキラーンと光るものを見つけられるようになりました。前よりもずっと豊かな気持ちで過ごせています。幸せは自分の心が決める。こういうことなんですかね。少ない暮らしがくれたこと。二つ目。これいる？これいらない？何百回繰り返したかもうわかりません。いや、もう何千回繰り返してるかも。定期的に開催する大選別会。これに勝ち抜いたものには共通の特徴があるっていうことに気づきました。例えば
お気に入りの洋服の共通点。軽い、お腹が楽、肩がきつくない、お手入れが簡単、触り心地がいい。お気に入りの共通点なんてそうそう考える機会なかったなーって思います。いつだって買い物はフィーリング。だからこそ捨て活で一つ一つのものと向き合えたのはとても貴重な時間でした。ものと向き合ったことでこれが私のこだわりなんだなーってやっと自分らしさを見つけられたような気がします。面白いことに不要なものの共通点も見えてきました。他人の目、こうじゃなきゃっていう固定概念。他人の目なんて自分が作り上げている妄想に過ぎないのに、その妄想に随分と縛られていたなって思います。昔は店員さんの一押しで簡単にお財布を出してしまってたけど、自分のこだわりが分かった今はなかなか財布を出しません。じっくり時間をかけて選ぶようになりました。これいいかもじゃなくて、これがいい。一目惚れじゃなくて、何度も吟味したもの。こだわりにぴったり合うものってなかなか見つかりにくいんですが、だからこそこの過程が楽しい。前よりも買う量は減ったけど、選ぶ時間は好きになりました。少ない暮らしがくれたこと、3つ目。安易に物を買わなくなってお金が貯まる。買い物の頻度が減って時間に余裕ができる。物が少ない部屋は掃除が楽。家の中で探し物をしなくなる。洋服は余裕で収納に収まるから衣替えいらず。お金のゆとり、時間のゆとり、空間のゆとり、心のゆとり。ちょっと大げさなんじゃないって思われてしまうかもしれませんが、ゆとりの連鎖。自分でも驚いてしまうくらい効果を感じています。嬉しいことに、丁寧な暮らしですねって言っていただけることもあるんですが、実は向かっているのはその逆です。ズボラがズボラのまま生きられる。そんな環境がどんどん整ってきて、よしよしとにやついている。これが本物の姿です。ちょっと掃除しなくても、物が少ないから大きく乱れることもない。だから部屋を見てがっかりすることもない。丁寧じゃなくて大丈夫。何もしない日があっても大丈夫。いろんなゆとりができてから、今まで買い物に全振りしていた矢印の方向が変わりました。今あるもので代用できないか、買わずに自分で作れないか。今まで気づきもしなかったような小さな発見を楽しんでいます。最近の発見は、落とし蓋がボールの口径にジャストフィット。ラップ使わなくてもいいんだとか、粉物、液体の詰め替えにはコーヒーのここの部分、あれロートに使えるじゃんとか、暮らすことそのものに面白さとか可能性を感じるようになってきまして、最近はあれ私暮らしが趣味なのかもって思い始めています。少ない暮らしがくれたこと、4つ目。以前までよくあった光景なんですが、朝起きて荒れ果てたリビングにテンションがだだ下がりしてしまったり、仕事が終わって、疲れたって家に帰っても
ごちゃごちゃの空間を見てため息が出てしまったり、なんだか居心地が悪くて外出ばかりしていました。今は家で過ごす時間が好きです。朝起きてリビングを見渡した瞬間も、疲れたって帰ってきて部屋を見たその瞬間も気持ちが全然違うんですよね。物を減らすと空間が寂しくなっちゃうかなとか、殺風景に感じるんじゃないかなって以前は思っていたんですけど、実際はその逆で、自分の好きを研ぎ澄ませている感覚っていうんですかね。本当に自分の大切なものだけを残した結果、毎日自分の目に映るものとか手に取るものが適当なものではなくて、とっておきのものに変わったんですよね。自分しか使わないから適当なものでいいやではなくって、自分が毎日使うからこそとっておきのものにしようっていう風に思えるようになってきて、家が私の場所、帰りたくなる場所に変わりました。こういう話って物を手放すことが正解なんですって言われているような気がしてしまうんですが、私自身は捨て活に是も非もないと思っています。捨て活はあくまで暮らしに新しい風を入れる手段の一つ。最近なんだかうまくいかないんだよなって心が荒れている時とか、家で安らげないんだよなって感じている時、物欲が膨れ上がって次々と物を買ってしまう時、そういう時に捨て活っていうカードを使ってみる。人生の質を高めるための手段、自分を大切にするための手段、捨て活ってそういうことなんじゃないかなと思っています。私自身いろいろなことを試して模索する日々ですが、これからも暮らしのことについて考えたこと、感じたこと、私なりに発信していきたいと思っています。またぜひ遊びに来ていただけたら嬉しいです。それではまたお会いしましょう。